デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。こんにちは。今日はThermomix TM31のエラー23を解決する方法を詳しく見ていきます。この問題は、ジャーの接続不良が原因で発生することが一般的です。まずは、必要な工具を準備しましょう。必要な工具は、プラスドライバー、トルクスドライバー、そしてクリーニング用の布です。最初に、Thermomixを安全に電源から切り離してください。次に、ジャーを取り外します。ジャーの底にあるネジを外すために、トルクスドライバーを使用します。ネジを外したら、ジャーを慎重に持ち上げて、内部をチェックします。内部で見つけるべきは、接続部分の汚れや異物です。クリーニング用の布を使用して、これらを丁寧に拭き取ります。接続部分が清潔であることを確認したら、ジャーを元に戻す準備が整いました。ネジを使ってジャーをしっかりと固定し、すべての接続が確実であることを確認します。この時、もし手順が難しいと感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。このサービスを利用すれば、専門的な診断を受けることができ、便利です。ジャーがしっかりと取り付けられたことを確認したら、Thermomixを再度電源に接続します。電源を入れて、エラーが解消されたかどうかを確認します。もしまだエラーが表示される場合は、さらに専門的なサポートが必要かもしれません。電話不要、移動不要で、義務のない専門診断を受けることができます。この手順を終えたら、Thermomixをしっかりとテストし、正常に動作することを確認します。もし再び問題が発生する場合は、修理前の見積もり提供を行っていますので、安心してご相談ください。これで、Thermomix TM31のエラー23の解決方法は完了です。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。